負け戦はしないのです。はい、ということで今回も続きからやっていきたいと思います。いいね、これふわふわ浮いとる。で、今回は配合をするって言ったよね、エースが。おお、始まった。なんだなんだ、いつの間にみんな移動してきたんだ。どうやら揃ったみたいだな。じゃあ試運転を始めるんだぜ。あっちのウッドパークの機械は使わないんだね。使えんのかな。よし、もういつでも配合できるぜ。配合したくなったら俺に話しかけろよ。それからな、配合した魔物はレベル1で生まれるってことを覚えておけ。これってさ、いつでもあのウッドパークとかがあった方の大陸に渡っていくことはできるんよね。うん、配合した直後はまだ弱いのである。場合によっては苦戦しかねえのだ。きちんとパーティー全体のバランスを考えて配合の計画を立てねばいかんである。まあ最初は使ってないやつをちょっと配合していこうかね。そういやおめえ、陥落の霊道へ行くのか。あの部屋でルキアを探せって言われてたよな。陥落の霊道へは西の移動装置から行ける。いつでも使っていいぜ。なんとエースよ、それはレジスタンスのリーダーだったルキアのことか。多分な、そいつがアユナの冒険の道しるべになるらしいんだぜ。あ、あのちっちゃい子供ではないんや。ふん、ルキアは生きているわけか。ならばアユナよ、頼みができた。頼みができた。アユナよ、旅の空の下でルキアだった人間に会った時に伝えてくれ。センタービルで夜立ちのチョーラは人間たちが戻るのをずっと待っているとな。なるほど。ということで、じゃあとりあえず配合やってみようか。配合した魔物はレベル1で生まれるからな。育つまでは敵に苦戦することもある。パーティー全体のバランスを考えるんだぜ。やたらと配合しても苦しくなるだけだ。それを踏まえてあゆなよ、配合をやっていくのかだぜ。はい、何と何をかけて何になるかっていうのは別に何もないのか。配合親1、じゃあどれをかけていこうかな。とりあえずじゃあドラキーで、ドラキーと親。あ、生まれるものはちゃんとわかるんやね。オッケーオッケー。じゃあスライムで、ホイミスライム、生まれてくる子供が引き継ぐスキルを3個選択してください。1つは必ず選択する必要があります。引き継いだスキルのポイントは半分になります。引き継がなかったスキルはポイントによって証アイテムになります。ということだから、まあ HP 回復は必ずいるでしょ。スラフォースで、あと1個なんだ、闇の使い手。闇の、ちょっと待って、説明。闇の使い手、素早さアップ、電撃ガード。どれがいいと思う。あと素早さかな。じゃあこの3つでスキル選択完了。配合する。どうだ、ホイミスライムやったね。ホイミスライムのホイちゃん、オッケー。じゃあこれでしびれクラゲにすごく似てるけど、まあ、これでオッケーね。オッケーなんだけど、普通にタッチした方が早いね。じゃあこれで魔物の配合をやりたくなったらまた来るんだね。1,2 枚でスライム使い、スライム系のモンスターの収集率が 5% を超えたものに送られる称号。もう 5% 超えたんだ。やったね。配合装置をオイラもいじりたいのにエースのキチムが許してくれないっちょ。まあね、機械は下手な人がいじったらダメだと思うんだ。ここ何、このビルを調べていたらちょっと面白いものを見つけたっちょ。なんと、過去のモンスターマスターが残したトレーニングメニュー、スカウト Q だっちょ。スカウト Q は指定した魔物を仲間にして連れてくるクエストのことだっちょ。モンスターマスターとして成長するためには、このスカウト Q がきっと役に立つっちょ。クリアしたらご褒美も用意するし、あいな、挑戦してみるっちょ。というわけで、スカウト Q 始めるっちょ。まずは最初の1問目だっちょ。おう。ててん。体験版と一緒や。HP 回復というスキルを持ったメイズドラキーを連れてくるっちょ。何、そんなに制限されるの。崩落都市にいるドラキーとドルイドを配合すれば作れるちょ。
配合するときは HP 回復のスキルを引き継がせること忘れるんじゃないっちょ。もしも指定物を仲間にできたらパーティーに入れてオイラに話しかけるっちょ。へー、何それ。ちょっと待ってね。崩落都市のなんてドラキーとドルイドって言った。ドラキーとドルイドを配合させて明治ドラキーを手に入れろって言った。遅いな。キラーパンサーで行くぞ。まずモンスターがいないんですけども、モンスターちょっとこういう時に現れてくれていいんだよ。ドラキーとドルイド。ドラキーってさ、なんか上の階とかにおったことない？ちょ、ダッシュラン戦ってみよう。ダッシュランちょっとスカウトしようね。あ、ビッグハットの体力が、てか全然じゃん。え、超強いんじゃん。やべえ、戦い挑むんじゃなかった。怖い怖い。あ、これはちょっと危ういよ。逃げよう。逃げるが勝ち。アイヌは逃げ出した。負け戦はしないのです。さあ、ドルイド。ポムポムボムじゃないんだよ。ドルイドなんだよ。あー、やべえ、ダッシュラン。逃げます。あー、しかし回り込まれた。しかしじゃねえや。ちょ、逃げさせておくんだまし。アイナたちは逃げ出した。そして、そのドルイドとやらはどこへ？ポムポムボムに用はないんだ。ドルイド。うわ、ダッシュラン。ダッシュラン率高くね。ポムじゃねえわ。ドルイド。なんかね、いてほしい時にいないんだよね。ドラキーは崩落都市にいたのか？いなかった気がするんだけど。違うか？ドルイド。あ、いた。ちょっと君、必ずそこにいるよね。邪魔だよ。おし、でも、大丈夫、ドルイド。いける。スカウト。みんな頑張ってね。これは多分いける。よし。よっしゃー、ほぼ 100% いける。はい、スカウト成功。ドルイドのドルちゃん。いいね。オッケー。悪魔の使い手、悪魔系のモンスターを2体以上仲間にした者に贈られる称号。お、星の有名人、ブロンズ称号を20個以上手に入れた者に贈られる称号。なんだいそれ。星の称号ってなんだろう。なんか知らんが人気者らしい。人気者？有名人らしい。やったね。で、多分ドラキーは、あの上の階におったよね。よいしょ。センタービルの、ちょ、邪魔。上の階。エレベーターをちょっと使わせていただくよ。エレベーターが動いている、利用します。んで、ドラキー。ちょっとメタルハンターとか邪魔なんだよね。軽く邪魔なんだよね。多分すぐに見つかる。グレムリンだな。グレムリンと一緒におるかな。ねえ、グレムリン。いや、全然いないぞ。まあ、普通にやっつけてしまって。あれ、ドラキーどこにいたっけな。なんかあれか、洞窟みたいなとこにおったよね。あ、あっちだ。なんだっけ。電気のとこ。なんていうとこやっけ。ちょ、ルーラーで飛んでいった方がいいね。じゃあちょっと行こうと思うから早くやっつけてしまって、おし、オッケー。これでレベルアップ、ビッグハット。よし、これでこっちじゃなくって、なんかあの電気。よし、さあエレベーターが動いている、利用します。1階へ。これで、ここでルーラー使えるかな。
ルーラ、これ送電施設だ。じゃあ送電施設へゴー。この中に確かドラキーはいたと思うんだよね。よいしょ、ドラキー出ておいで。しびれクラゲとかは別にいいんだけど、ドラキー、ドラキー、なんか、あ、いるじゃん、上上、おいで、ほらおいで、よし。で、こうやって一生懸命やってさ、全然違うやつやったりとかせんよね。え、明治ドラキーで合ってるよね、連れていくの。でもってドルイドとドラキーでしょ。あ、スカウト失敗。次、次は頑張る。っていうか頑張って、スカウト、ん、スカウト、よし、いけ。ここで一気にガガガッといけ、あ、次はいけるぞ。よーし、2回目の方はやっぱりちょっとほだされるのか。よし、スカウト成功。ドラキーのドラちゃん、はい、これで帰ろう。さあ、これで戻って、で、ドラキーめっちゃおりやん、上ね。どっちだ、こっちか。あれ、どこだっけ、道に迷ったっぽいな。ルーラで帰ろう。じゃあルーラでセンタービル、こういう建物の中でも使えるのいいよね。ドラクエ10では私リレミトで頭を打ちまくってたからな。はい、配合したものはレベル1で生まれるからな。育つまでは敵に苦戦することもある。パーティー全体のバランスを考えるんだぜ。やたらと配合しても苦しくなるだけだ。それを踏まえてあゆなよ、配合をやっていくのかだぜ。ほい、配合で親1、親1でどこだ、ね、ん、どれ、ドルイド、ドル、ドル、あ、いたいた、ドルと親2でドラ、これで、あ、メイトドラキー、え、なに、レベルがいるの、親のレベルが足りないので配合できません。なんてことだ、レベルがいるらしい。ということで、まあまた今度かな。え、待って、他のドラキーもう一匹いなかったっけ。ドラキーのもう一匹は私前回やったのかな。あ、やったっぽいね。ってことはダメだ。またレベルを上げて、またレベルを上げて、やろう。配合を。で、配合ね。多分レベル10あれば大丈夫やと思うんやけど、どうやろう。配合したものはレベル1で生まれるからな。育つまでは敵に苦戦することもある。パーティー全体のバランスを考えるんだぜ。やたらと配合しても苦しくなるだけだ。それを踏まえてあゆねん、配合をやっていくのかだぜ。ほい、まずは親1、ここでドルちゃんとドラちゃん、この2匹を掛け合わせて明治ドラキー、生まれてくる子供が引き継ぐスキルを3個選択してください。1つは必ず選択する必要があります。引き継いだスキルのポイントは半分になります。気づかなかったスキルはポイントによって証アイテムになります。ってことで、HP 回復がいるんやったよね。あとは何でもいいんかな。眠りの力、あ、眠りいいね。んで、あとは賢さ、素早さの方がいいかな。じゃ、この3つで引き継ぐ、配合。よっしゃ、明治ドラキーゲット。明治ドラキーのメイちゃんも可愛いじゃん、名前も。ってことで、この子をメンバーに入れて、で、ちょっとあと1匹を、どこ行った、あと1匹のメンバーを、ちょ、見えねえし、オールオール。じゃ、この辺の、あ、キラーパンサーじゃなくって、ちょっとまあビッグハット戻しとこっか。ビッグハットをこう、オッケー。魔物の配合をやりたくなったらまた来るんだぜ。よし、これでクリアでしょ。どうよ。HP 回復というスキルを持った明治ドラキーを連れてきたかっちょ？連れてきた。明治ドラキーを連れてきたっちょね。スカウト級の第1問、見事クリアだっちょ。
呪文が得意なメジドラキーなら HP 回復のスキルもうまく使えるはずだはずっちょ。便利なスキルはこうやって配合で受け継がせていくってこと覚えておくっちょ。それじゃクエストクリアのご褒美をもらってくれっちょ。ノチョリンからご褒美として不思議な木の実をもらった。なんかそういう感じのポケモンにもなかったっけ。さあスカウト級はまだまだあるっちょ。準備ができたらまた挑戦してくれっちょ。ということらしい。はい、ってことで、まあ、今回はなんかサブクエスト的な感じになったけれど、この辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。ってことで次回は別の大陸に行くっていうことでいいかな。また場所を聞いとかんといかんね、ちゃんと。